チラシ作りについて何か、うん、あの心がけていらっしゃることなんか。まあいろんなね経費の問題もあって昔はねちょっと大きめのチラシでとにかく家具の点数をもうたくさん乗っけるみたいなね、うん、まあ結構荒いことやってたんだけども、うん、やっぱりね伝わるかどうかっていうことを考えた時に、ただねもういたずらにね点数乗ってて、それがいくらだって言ったって、うん、まあ結局それはね同質の競争なんですよね。様子もやってるしね、他と一緒だと、うん、インターネットだと検索すればいくらでも出てくるわけですよね。そうだから今別に家具安く買おうと思ったらね、うん、そのどこででも買えるでしょ、うん、だけどもむしろ今はね、まあ、極端に言えば例えばこれだったらこれでこの、まあ、B4 の中にもう1点ですよ。もう売りたいものを絞る、もう今これが川村家具売りたいんだ。おこれで言うとそう、これマッサージチェア、はい、39,800円のマッサージチェア、これ売りたいって決めたら徹底的に今このことを語ると。やっぱりこれは僕も ある、先生から教えてもらったんだけれども、まあ僕らいわゆる広告を出す側とすればね、やっぱりできるだけ多くの人に見てもらいたいって思いがあるよね、うんうん、ところがまあうちみたいにこういう連載だとテレビコマーシャルもままならないし、どうしてもまあ紙媒体になっちゃうんですよね。だけどもその中でやっぱりできるだけ多くの人に見てもらいたいから、そのたくさん商品を載せるっていうふうに思うんだけれども、やっぱね所詮ね 99% はねゴミ箱に捨てられてると思った方がいい。 99% ゴミ箱に、うん、そうするとね 1% もうせいぜい 1% の人は逆にねそういう情報を欲しがってると、うん、じゃあそこの 1% に対してきちっとした情報を伝える、うん、これが僕の今の広告の考え方です、うん、だからむやみやたらに点数を並べなくて、できるだけ自分たちが、おすすめの商品をちゃんと、まあ、文章も加えてお伝えする、うん、このことで伝わるんだろうと、うん、いうふうに思ってますね。チラシも活字ばかりじゃなくてこういう手書き文字、うん、そうね、まあ、手書き文字でね、できるだけ、うん、ちょっと以前はね、いろんなやっぱ IKEA とかね、やっぱこういいお店があるじゃないですか、家具の業界でも。ああいったところに行くとね、ポップにしろ何しろね、もうかっこいいんだよね、デザインされててね。で僕らどうしてもそういう風に見ちゃうもんだから、できるだけそのデジタル文字というかね、印字文字で、で大きな、まあ、でかいプリンターも買ってですよ、ほんで大きなポップ出したりとかって一時期やってたんだけど、それはやっぱりちょっと大手とかね、きちっとしたそういう体系だったっていうか、そういったところがやることでね、やっぱ僕らのようなところはむしろ手書きの方が良くないかなと。手書き、うん、うん、でね、今うちのお店ってずっと手書きのポップをみんなに書かしてるんですけども、不思議とね手書きのポップって目が行くのよ。で自分がお客さんの立場になるとよく分からない、僕もショッピングでお買い物好きですからね、いろんなとこ行くんだけど、手書きの文字ってふっと目に入るんですよ。不思議とね、これドラッグストアとかすごいじゃない、ポップが。そうですね、うん、ね、ドラッグストア僕はプロモーションうまいなと思ってるんだけど、うんうん、僕はドラッグストアみたいにしなさいって言ってんのよ、うん、むしろね、なんかそういうこう人が手掛けてるっていう、うん、なんかすごいこう生身のなんていうかな、 あったかみっていうの、うん、人が手掛けてるっていう方が今は伝わりやすいのかなと、うん、だからできるだけそういう、 こうデジタルな感じからなんかアナログの良さみたいな、なんかそういったことを心がけてやってますね。うん、社員さんが皆さん書かれるんですね。そうだから勉強してね、本与えて、まあ今そういったポップの先生なんかも読んでね、で勉強させてるけど、みんなやっぱ聞きとして聞いてる。うん。うん、その社員さんたちが自分たちで書くことによって何か社員さんたちが成長したなですとか、うんうんうん、考えてるよ、考えるようになったよね。だ昔は商品を例えばお店に出したら、
商品を出してきちっと棚に並べる、あるいはその家具だったらこう並べて売り場にでプライスをつけて、まあ、それで終わりだった、ね、ところがポップを書きなさいっていうと最初は書かされるもんだから、その商品をねやっぱりいろいろこう見るわけよ、やっぱいいとこ探しをするわけ、商品のいいとこ探し、うん、でその中にでやっぱり自分も商品のこう、まあ、勉強をおのずとするわけでしょ、でいいところを探すでしょ、それがそのままセールスポイントになってそれがポップになるわけでしょ、だから誰かが見つけたそのいいところが他の社員が見てもすぐ分かるわけじゃない、だからお客さんのためでもあるけれども、あれは社員のためでもあるよね、ああこの商品っていつもこうやって通りすがりでなんとなく見てたけど、よく見るとあこんな機能がついてるんだとかね、それは社員にもすごく勉強になってることだし、まあ、もちろんお客さんにも伝わりやすいことだし、だから商品のいいところ探しという意味でもすごくいいんじゃないですか。お客さんとの、その接客のレベルもだいぶ上がったんじゃない。そうね、だからほら自分がこれだけセールスポイント書いたからやっぱ熱も入るよね、やっぱこう商品に対する思いとかいうのがただ昔みたいに展示してプライスカードをつけるだけで終わってたらなかなかそこまでこう深入りしないんだけれども、やっぱりこうちょっとこう商品に対して興味を持つというか思いがこう深まるというか、そのことがやっぱりお客さんに対してやっぱ自信を持っておすすめすることにつながっていきますよね、うん。まあ、僕もねその社長になった時には決していい時代ではなくて、どちらかというともうマイナスからのスタートで、社長になりました。前向きにいろんな夢を描くということをする間もなく、まあ社長としていろいろ、まあ、確かに苦労もしてるんですけれども、だけどやっぱりねいろんなお勉強も大事だけれども、例えばお客様に対してとか、あるいは従業員に対してとか、やっぱ大事なのはね、いろんな知恵とか知識よりもやっぱりハートを持つこと、そのことがやっぱり人を動かすんだろうというふうに思います。だから常に商品を扱う人だったら、やっぱ商品に対して気持ちを持つというかこと、あるいは商品を扱わなくて何かソフトを売るんであれば、従業員に対してハートを持つこと、そしてお客様に直接接するんであれば、お客様の何か役に立ちたいっていう思い、やっぱお役立ちの気持ちっていうんですか、まあ、そういった気持ちを持って、お仕事をあるいは経営をされると、いろんな意味でまた、帰ってくるものもあるんじゃないかなというふうに思います。だから、いろんなお勉強もいいけど、やっぱり、人間としてね、温かいこう気持ちを持つ、そのことからスタートしてください。頑張って。